皆さんこんにちは。法徳学院学習ブログのとしです。中学1年生の数学、比例と反比例の8回目です。今回はグラフから式を読み取る練習、これをやっていきます。前半では比例のグラフから、後半では反比例のグラフから式を読み取っていきます。では比例から始めます。比例の場合、比例を表す式、これを覚えていないと、これ解けないんですよ。比例を表す式は y イコール ax と、こういう形でしたね。そして y イコール ax の a のことを比例定数と言いました。比例のグラフは、原点を通る直線になっていました。そのグラフが通る点の中で x と y の座標、これは共に整数になっている部分を見つけて、その座標を y イコール ax の x と y に代入し、比例定数を求めて式を読み取ります。では練習で確認していきます。下の括弧1から括弧3のグラフ、これについてそれぞれ y を x の式で表しましょう。 y を x の式で表しましょうというのは、比例の場合y イコール ax の形で表してくださいという意味です。ここに1番2番3番という比例のグラフが書いてあります。この中からちょうど x、y ともに整数になっている座標、これを見つけていきます。1番はこの直線です。この直線は整数になっている部分、もう代表的な部分、ここにもう印つけてあるんですけれど、こことこことここですね。この今6つ印がつけてある中から1つを選んで、これを y イコール ax に代入します。ではここではこの点の座標を使いましょう。この点の座標は x が2 y が4という座標です。x が2、y が4という座標ですね。これを y イコール ax に代入します。ですから y は4ですから、4は a かける x が2なので 2a、 こうなります。入れ替えると 2a イコール4、両辺を2で割ると a イコール2になるので、比例定数が2のグラフということです。ですから答えは y イコール 2x というのが括弧1、このグラフの式なんですね。では括弧2番、このグラフですね。ここにも、原点以外で1、2、3、4つ点を取ってあります。でここではじゃあこの点を使いましょうか。ここの点です。2番のグラフ、x がマイナス3、y が2、こういう座標です。これを y イコール ax に代入します。ですから2は a かけるマイナス3なのでマイナス 3a と入れ替えるとマイナス 3a イコール2となって、両辺をマイナス3で割ると a イコールマイナス3分の2。比例定数はマイナス3分の2になりました。ですから答えは y イコールマイナス3分の 2x と、これが2番、この直線のグラフの式ということになります。括弧3はここの直線ですね。ここでも原点以外に1つ2つ3つ4つほど点を取ってあります。ここではどれを使うかな、じゃあこの点を使いましょうか。この点を使います。ここの座標は x が6、 y は3ね。 x が6、 y は3、こういう座標です。同じように y イコール ax にこの座標6、3という座標を代入します。3は 6a、
6a=3 とちょっと下にかけないんで横に行っちゃいますけれど、両辺を6で割ると a=6/3、約分して2/2となりました。ですから括弧3番、この直線は y=2/1x と、これが括弧3の直線の式というふうになります。では反比例に移ります。反比例を表す式、皆さん覚えていますか？反比例の式は y=x/a と、こんな形でしたね。そしてこの a のこと、これも比例定数と言いました。反比例の比例定数 a は対応する座標の x と y の積で求めることができました。a=xy でこの式、便利なので覚えて使えるようにしておきましょう。で、グラフからやはり反比例の式を求める場合も、グラフが通る点の中で x と y の座標がどちらも整数になる点、これを見つけて y=x/a あるいは a=xy の式に代入して式を読み取っていきます。どちらの式を使っても構いません。1番はじゃあ y=x/a、 こちらを使って、2番と3番は a=xy、 こちらを使って式を求めます。練習、下の括弧1から括弧3のグラフについてそれぞれ y を x の式で表しましょう。反比例の式というのは、y=x/a ですけど、グラフにすると双曲線という曲線で表しましたよね。そして1番、これなんですけど、これとこちら側のこれ、これが組になっています。2つで1組でしたね。2番はこれとこれ、3番はこれとこれと、グラフの線ちょっとね、なだらかに書けなかったんですけど、まあ許してください。では問題解いていきます。括弧1番、これですね、括弧1、この中でぴったりした座標 x と y が整数になるぴったりした部分を探すと、この部分、座標は2、2という座標ですね、2、2というこういう座標になっています。これを y=x/a の x と y に座標を代入して式を作ると、2は、2/x2 ですから、2分の a となります、ね、そうすると2分の a イコール2、両辺に2をかけると a イコール4、こうなるので式は y=x/4 と、これが括弧1、この線の、反比例を表す式と、読み取った式ということになります。括弧2です。括弧2はこちら側とこちら側にあります。どこの座標を使いましょうか。ここにしましょうかね。ここの座標は x 座標がマイナス3、 y 座標がマイナス4と、ね、マイナス3、マイナス4と、こうなっています。これ a=xy に代入します。 a=x はマイナス3、 y はマイナス4となるので a=12 と、このように a の値が求められました。ですから求める式は y=x/12 と、こうなるわけです。では括弧3です。括弧3はこちら側とこちら側になっています。じゃあこの点を使いましょう。この点は x 座標が2、 y 座標がマイナス3、こうなりますよね。
で A イコール XY なので A イコール 2× マイナス3とイコールマイナス6、 A の値は負の数マイナス6になりました。ですから求めるグラフの式 Y イコールマイナスは分数の前に出してマイナス X 分の6と、ね、Y イコールマイナス X 分の6と、この負の符号の位置間違えないでください。これがカッコ3のグラフの式、読み取った式ということになります。今回はグラフから比例と反比例の式を読み取る練習、これをやっていきました。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。